トリッシュバン・ディバートリッシュバン・ディバーはアメリカ合衆国ニュージャージー州出身の女優、モデル。10代の頃からモデル志望としてカメラの前に立ち、その後演技に転校して小さな舞台に立った。20歳の頃から TV で知名度を上げ、女優デビュー。1970年25歳でパパはどこで映画初出演を果たす。同年、真夜中の青春で注目され、 一役アイドルとなり、70年代全般にわたって、CM などにも多数登場した。主にロマンスやアクション、サスペンスなどの作品に出演。イルカの日、野生の少年、カルが代表作となった。1972年に、ラストラン、殺しの一匹狼で共演したジョージ・シー・スコットと結婚。以降は、彼の主演作の多くに寄り添うように登場するようになった。 ファンタジーやホラーなどの作品にも、挑戦、1975年、美女と野獣、1980年、ザ・ハース、生贄の街ではヒロインを務める。同年公開のチェンジリングにも出演。1993年、カリブの乾いた10以降は、一戦を退き目立った活躍はあまりない。ありがとうございます。